朝一で JA のカントリーエレベーターに行ってコンテナを積んできました。今日は稲刈りです。あさってぐらいから台風になるんで、今日は買ってみたいと思います。一回も使ったことありません。何年か前にめちゃくちゃ倒れて、これを便利だっていうことで買ったんですが、その翌年からあんまり倒れなくなりましたっていうことで一回も使ったことないんですが、稲を起こすんじゃなくて梅雨をちょっと払いたいんで、これでちょっとパサパサってやってみます。ここに電力会社から年間数百円いただいているという、これなんだろう、視線が通ってるんで、ここは機械で刈れませんということで手です。なんでいつもお尻向けんのさ一生懸命手元を取ろうと思うのにお尻ばっかり向けるから。いやしょうがない。
今1回目のコンテナを運んできたんですが、めちゃくちゃ混んでます。っていうか混んでんのかな、なんかいつもよりもだいぶ時間かかってます。私いつもこれが嫌なんで平日にしか買ってなかったんですけど、